を切り開く。勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。やらせてもらう。やらせてもらう。してもらう。やらせてもらう。してもらう。やらせてもらう。やらせてもらう。未来を切り開く。この一撃を受けるがいい。